皆さんこんにちは。東京 D タワーホスピタル循環器内科の湯沢康文と申します。今日は睡眠時無呼吸症候群、いわゆる SAS についてお話しします。外来をしていると先生、いびきがひどいと言われるんです。家族から寝ている間に呼吸が止まっていると言われましたというご相談を受けることがあります。多くの方はいびきくらいなら大丈夫だろうと思われるかもしれません。しかし実はいびきの背景に SAS という病気が隠れていることがあります。SAS とは寝ている間に何度も呼吸が止まったり浅くなったりする病気です。中には1時間に30回、40回、重症の方ではそれ以上呼吸が止まっている方もおられます。そして驚くことにご本人は全く自覚していないことも少なくありません。ご家族から指摘されて初めて受診される方もたくさんおられます。この病気の問題は単にいびきがうるさいということではありません。呼吸が止まるたびに体は酸素不足になります。すると脳は大変だ、息をしなさいという指令を出し、血圧や脈拍を上げて体を目覚めさせようとします。これが一晩中繰り返されるのです。私たち循環器内科医が SAS を重視するのはここです。SAS の患者さんでは高血圧、心房細動、心不全、心筋梗塞、脳卒中などが多いことが分かっています。逆に高血圧や心房細動の患者さんを詳しく調べますと、睡眠時無呼吸症候群が隠れていることも少なくありません。つまり睡眠時無呼吸症候群はいびきの病気というより心臓や血管にも大きく関わる病気と考えた方が良いのです。また、自分は太っていないから大丈夫と思っていらっしゃる方もおられます。確かに肥満は大きな危険因子です。しかし日本人では事情が少し違います。日本人は欧米人と比べて顎が小さい方が多く、痩せていても気道が狭くなりやすいことが知られています。実際、睡眠時無呼吸症候群の患者さんの中には体型だけ見れば全く太っていない方も少なくありません。例えば私のように顎が小さく、痩せていても睡眠時無呼吸症候群が隠れていることがありますね。もしいびきが大きい、昼間眠くなる、朝起きても疲れが取れない、高血圧がある、そんな方は一度睡眠時無呼吸症候群を疑ってみても良いかもしれません。次回はどのような検査を行うのか、そして CPAP という代表的な治療法について分かりやすくお話ししたいと思います。今回の動画が参考になったと思われる方は動画にいいねボタンとチャンネル登録をお願いいたします。最後までご視聴いただきありがとうございました。